皆さんおはようございます。今日は11月の3日です。今日はですね、ある魚を釣りたくて、その魚を狙ってこの渓流にやってきました。で北海道ではですね、おしょろこまのことを、渓流のお石なんて言ったりするんですけども、今回はその狙っている魚もおしょろこまに負けないぐらいですね、綺麗な魚なので、そちらを狙って釣っていきたいと思います。それでは行ってきます。難しいな。魚があんまり時期が悪いんだね、きっと。夏なら反応ありそうだけど。わあ、釣れないか。もうきついか。反応してくれたんだけどな。むずいな。待って、取ってなかったんだけど出ちゃった。しかもめっちゃいいサイズ。マジかよ。もうそーっと出てきた。マジでやばいやばいやばい。嬉しい。めっちゃ嬉しい。
マジでめっちゃ嬉しいです。いやー、撮影してなかったのがちょっと悔やまれます。すごい、初めて出会った。綺麗。いやー、すごいっすね、マジで。ブルックの特徴のこのね、赤い視点の周りに青い丸があって、見せてね、ごめんね。この虫食いの背びれ、いやすごいなあ、ありがとう。めっちゃ嬉しい。32センチ、しかも尺ブルック、めっちゃ嬉しい。ごめんね。よし、ありがとう、はい、ありがとう。めっちゃ嬉しい。ありがとね。バイバイ。よし。よし。もしかしてこの子も？おーっと。この子もブルックじゃない？もしかして。うわ、めっちゃ綺麗。いや、嬉しい。皮一枚だ。ごめんね。いや、すごい綺麗。すごい。よいしょ。めちゃくちゃ綺麗ですね。よし、ありがとうね。ありがとう。いやー、すごい。すごいしか言ってない。追ってくるようになってきたな。よし、いいぞ。そこもいそうだ。いるね。そこにいる。よし、来た。よし、ありがとう。よっしゃー、嬉しい。この子も綺麗だ。今日はね、キャプチャーを持ってきたんで、キャプチャーに入れて観察したいなと思ってたんで、
ちょうど良かったです。あー、綺麗、すごいな。この子はね外来種なんで、他の河川に持ち運んだりとかそういうことはねできないので、まあニジマスもブラウンも外来種なんでぶっちゃけまあダメなんですけど、いやでもこうやって出会えたことに感謝ですね。マジでありがとう。お、いるいる、かわいい。よいしょ、出るかな。シューまあいいよ、ごめんね。よし、出た。これは取りたい。めっちゃいいサイズ。おっしゃー、おっしゃー、マジでいい、最高。よいしょ。いやー、かっこいい。よし、よいしょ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 。出たね、いいサイズ。よし、はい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 、ごめんよ。にゃーめっちゃ固まっちゃったね。逃げないの？バイバイ。